前に細いチャンスがぶら下がっていったらきちんと掴まないといけない厳しい世界と思いますね。ではありますが、はい、さあざっと振り返ってまいりましょう。後ほど改めてハイライト映像もご覧いただけるかと思いますが、先制ゴールはこんな形。前半34分、後方からのパスをうまく受けたラドゥがループシュート、これで1対0、ケルンが1点リード。その前にも惜しいシーンがケルンにはありました。ボルスブルクもセットプレーを中心にチャンスはあったんですが、どうもギクシャクした前半ではありました。そうですね、前半はやっぱりケルンペースでしたね。ただ後半のボルスブルクは、これ投入された早々の大久保が2つ決定的なところを見せましたですね。見せましたね。これは入って最初のタッチ、これでもうケルンのディフェンス陣がすごく混乱しましたね。これ同点ゴールです。スローインのボールミシモビッチから受けた大久保、横パス、もちろんグラフチが一番技ありというか主君者ではあるんですけれども、ただあのボールが集まってくる、それからパッとね中を向いてグラフィッチを見つけた、そしてその後ねすぐ前に出てってるんですね、はい、グラフィッチが下がりましたんで、これのところのあのポジションの入れ替わりであったり何をしなければいけないかというのはすごくはっきりしてますね。よく分かってますよね。これも惜しかった、うん、大久保、これ空いてるところよく見えてたんですよね。グラフィッチの角度のないところからのいやらしいクロスボール、モンダラゴンたちが弾いたところを大久保よく飛び込んでいました。これも運がいいですね。ただゴールにはなりませんでしたが、輝きを見せた大久保のブンデスリーガデビュー戦でございました。